さあ、ドサンコワイド179出演が終わりました。皆さんどうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、予算にわるさんは今日朝のオンエアがあって、で、明日もまた朝あるっていう中ですけど、はい、お疲れ様でございました。も私が書いてよかったんですか。いやいや、もう永井さんが1勝2敗だっていうのを聞いて、これはもう五分に戻さなきゃっていう、まあ、我々のこうですね、気持ちがあったんですけども、申し訳ございません。負け越しの方を増やしてしまいまして、オーリーリードオイルは難しかった。行きたいかな、ね、まあ、皆さん優しいけど、まあ、結局ね、まあ、イタリアかけなかったとか、パスタかけなかったとか、いろいろ反省でもありますよ、ね。まあ、そんな中でも、はい、いろいろとお知らせできました、はい、ということで、朝耳からのお知らせお願いいたします。はい、まずこれですね、はい、影がある、はい、で家庭菜園のです、ね、家庭菜園企画で、リスナーの方にプレゼントというのが決まっているのがこちらで、はい、こちらです。大きく育ったおまけラディッシュだよ。まあ、ラディコって言ってた割にはですね、ラディオくんです。相当大きくなっちゃいました。でね、味は美味しいんですよ皆さん、みずみずしくって、はい、おやつ代わりに私食べてますから、パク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 食べてます。美味しいです。私食べました、うん、サラダの上にちょっと薄くスライスしてパラパラってかけると、うん、彩りもね、彩りもいいわ、うん、そのなんか歯ごたえのコントラストがね、うん、素晴らしかったです、ね。葉っぱをふりかけにすると白ご飯がもりもり進みます。おすすめです。いろいろとお使いいただけるかと思いますね、うん、はい、ちょっとな形が不揃いだとか、いろいろこう皆さん笑ってね、そこはもう流していただければというふうに思います、はい、プレゼントさせていただきます。はい、はい、そして、私と永井さんはあの熱狂の裏側ということで、まあ、スポーツに関わるいろんなお話を聞きますが、私はですね、元ファイターズのピッチャー、現在キッチンカー事業をやられております荒垣隼人さんにたっぷりとお話を伺いました。荒垣さんというとドラフト同期はあの大谷翔平選手、当時はどうだったのかという話と、WBC を見に行った時の話もなんかも聞いておりますし、今後の展望なんかも聞いておりますので、はい、お楽しみに。で、まあ、その WBC といいますとね、いろんなことがありました。栗山監督のパレードもたくさんの方がいらっしゃいましたけれども、その栗山監督をよく知る方と接触いたしましたので、そのインタビューをお届けいたします。で、永井さんは今週の、そうなんです、今度の土曜日に帯広競馬場で、第1回 STB ラジオ朝耳杯の競争レースをやることになりました、どうぞ楽しみに。で、その前に帯広競馬場で実は第1レースの前に、今市博騎手とトークショーを開催いたします。今市博騎手、実は上田さんが電話でつないで、はい、去年の年末だったんですけど、そっからもう勝ち続けてて、今本当にノリに乗ってるジョッキーなんで、まあ、その後の今市博騎手についても詳しく伺っていきたいと思います。ただこのトークショーはですね、今市騎手の騎乗の前なもんですから、1レース開始前なんですよ。だからまだ競馬場どなたもいらっしゃってないかもしれないんで、どうぞ帯広近辺の皆さんお越しください。よろしくお願いいたします。はい、ということでますますパワーアップいたします、はい、朝耳でございますので、どうぞ明日の朝からまたお付き合いください、はい、よろしくお願いします。